今や絶対にさトイザラスとかに売ってなさそうなさ、うん、おもちゃない、うん、150円、めっちゃ安くない？これ100円だよ、100円。え、これ動くんですか？え、作ったら動くってこと？そ、この量です。かっこえ、うわブラウンハジキだって超可愛いんですけど、値段もリーズナブル。あ、子供でも回せるようだって。さあです。今ねすごい夕日がめちゃめちゃ綺麗だなと思って眺めとったんですけど、なんか目の前におもちゃの体勢っていうのこっちの方がちょっと気になって、なんかスーパーボールすくいっていうこれがちょっと目に入って、あと花火お祭り用品ありますとかおもちゃ屋さんちょっと行ってみたいと思います。行、はい、きましょう。町内会とか運動会とかだって景品のおもちゃとかスーパーボールとか売ってます。じゃあ早速。お願いします。おお。懐かしい。ブラウンハジキだって超可愛いんですけど、値段もリーズナブル。あ、子供でも回せるようだって。しかもさ、これ入るんだけどここに。うん、あ、それでなんか当たりじゃないけど手で回す。え、やば、80円。80円、めっちゃ安い。今や絶対にさトイザラスとかに売ってなさそうなさ、おもちゃない。もう昔のおもちゃ屋みたいなね、感じです。レアじゃない。すごい、これトミカもいっぱいある。100円くじ、外れなし、いいじゃん。何が当たるかわかんない。いいじゃん、これやろうや。お願いします。これでくじをハードにしよう。ハードにしよう。ハードにしよう。あー、悩む。これにしよう。じゃあ、いきます。何番ですか？1番です。1番です。1番です。ほんまに？おお、すごいが。すごい。え、待って。1番だもの。待って。そう。やった。待って、これ私炭治郎になれちゃう感じじゃね。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。え、見てこれ、ナンションの朝声声さんが作ったんだって。すごくね。そういうちょっとテレビ局の。え、これ動くんですか？え、作ったら動くってこと？そう、モーターとかラジコンみたいな感じ。そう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 。この量です。かっこえ、うわ、プラモデル。だから30歳とか40歳の人が小学校の時にあのミニ四駆作ってたけど、そっから世代が流れて今再び。なるほどね。これがサタンで。はい、うわ、すっごい。え、部品ですか？すごい。はい、ここでお知らせです。スピチューブインスタグラム始めました。ぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。なんかいっぱいあるんで。ちょっとあの奥にもありますね。え、なんかいっぱいありすぎてさ、もうなんかもう目がチラチラするんだ。この辺とかさ、もう昔の車なんじゃない？うん、上とかね、戦闘機とか昔のモデルカーとか。うわ、これとかもすごいな。トラック、ちゃんけさんが好きそうな。もう城もあるよ、城も。名古屋城、江戸城とか姫路城とか全部ある。あ、大和どう？大和え、あ、これ？
戦艦ヤマト。私もさ、あのヤマトミュージアムに行った時にさ、まあ、もう作られてるやつやけど、ああいう船買って帰った。ねえ、激レアなものがもう。めっちゃレアじゃない。これ見て、めっちゃ懐かしい、このビーズ。アイロンビーズ？ちょっと作っとった昔、これ。アイロンして作るやつ、くっつくやつ。え、150円。めっちゃ安くない？安いね。え、これのさ、え、見てたのとかやばいんだけど。欲しいものいっぱいですね。え、ちょっと待って、めっちゃ買って帰るんじゃねえ、私。見て、こういうスクーセットもある。お風呂でやったりとか、ね、気軽に行けるんだろうね。めっちゃ懐かしいかも、カラとか。すげえ、これレアじゃね。スイヨン。あ、腹だけない、ジオンと。これ流行ったくない？入った。お風呂の中でやったりしたね、なんかちょっと。入った。これさ、すげえ流行ったくない昔。それが100円。これ100円なの？ 100 円。めっちゃ通うんだけど自分。これめっちゃ流行ったくない昔。これも好きだけど。この辺の船が見ていいよな。めっちゃ好きだった、シュワシュワするやつ。でもすごい十分満足な感じでね、すごい楽しかった。てかもうむしろ結構これは私は気に入ったかもしれない。はい、これ持って、なんかこれとか、あとはだいぶ幼児用じゃない。そう、こういう幼児用、でも幼児用の柄柄とかもやっぱり最近おもちゃ屋さんとか行くとね、高いんでね、もうこういうのいいじゃないですか。100円だし、ね、しかもこれも100円で、100円でこういうものが買えるっていうのもすごい、もう昔を思い出すね、安いしね、いいんじゃないかなと思います。入ってよかったらこう、たまたま見つけたんですけど、すごくいいお店でした。ありがとうございます。しかも1等が当たってね。もう今日すごい、もう悪いな、満足なんで。はい、はい、ありがとうございました。はい、ヤバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。